表面を磨き終わりました。ただこれだけやと細かいところまでは落ちないので、あとは錆落としの液で落としていきますが、その前にこの中にナットをはめ込む作業をしていきます。このナットが後につく上の部品との接合部分になります。角が邪魔なのでバイスに挟んで削り落とします。